ゴードンが怒っている。ヘンリーが新しいスタイルになって帰ってきたからだ。俺は古いままで我慢してるのに、なんであいつだけ新しくなったんだ。俺たちに仕事を押し付けてはカッコつけて出ていく。まったくいい気なもんが頭にくるぜ。それにもう一つ気に食わんことがある。あいつは汽笛を鳴らしすぎるんだ。ちゃんとした機関車はやたらに汽笛を鳴らしたりはしない。鳴らさないのがたしなみってもんだよ。ヘンリーはかわいそうにしょげてしまった。気にすることないよ。パーシーがささやいた。僕は君の汽笛が好きさ。あばよヘンリー、お前が帰ってきたのは嬉しいが、俺の言ったことも忘れるなよ。しばらくしてヘンリーはエドワードの駅に来た。いやーヘンリー、すごくかっこいいね。昨日君の楽しそうな汽笛を聞いて僕も嬉しかったよ。ありがとうエドワード。ねえ、何か聞こえない？ゴードンみたいだな。きっとそうだよ。だけど彼のあんな汽笛聞いたことないぞ。やっぱりゴードンだった。彼はものすごいスピードで丘を駆け下りてきた。汽笛を鳴らし続け、ヘンリーたちのことなどまるで無視して駅を走り抜けていった。すごいな。ゴードンったらちゃんとした機関車はやたらに汽笛を鳴らさないもんだなんて言ってたのに。へえ。ゴードンは汽笛をけたたましく鳴らしながら走り続けた。とにかくひどい音だ。駅ではみんなが耳を塞いでいた。トップハムハット卿も同じだ。うわー、こいつ連れて行け。そのやかましい音をやめさせるんだ。ゴードンは悲しげに走り去ったが、それでも汽笛は鳴り続けた。整備員がゴードンの上に登り、汽笛のバルブを叩くとようやく音が止まった。その夜、ゴードンは機関庫にこそこそと戻った。誰もいないのでほっとした。ヘンリーが戻ってきてゴードンをからかった。やたらに汽笛を鳴らさないのがたしなみだよ。ゴードンは答えなかった。